はい、それではやっていきましょうか。今回は、そうね、今頑張ってる、頑張ってんじゃねえの？頑張ってねえの？どっち？逆に教えて。頑張ってるよね。よいしょ。大崎レオですよ。ヴィッセル神戸の。なんかね、最近というか、ここのところ数年間かな。なんか本来のポジションはセンターバックやと思うんですけど、ずっとなんかボランチやってますよね。まあ多分スピードがないからっていうことなんかな、ちょっとわかんないですけども。でかいよね、187センチ。なんかでも準レギュラーって感じだよね。ボランチも多分誰か怪我したよね。誰だっけ、斉藤美月か、あれが怪我してなかったら多分試合出てないよね。まあ、もともとは横浜 FC のユースなんや。で、大学経営で、なぜかアメリカにも行ってんね。わけわからんね。レイルホークス。なんかアメリカのチームってメジャーリーグサッカーではないよね。2部かな。そうわからへん。で、徳島ヴォルティス。2期のヴィッセル神戸、1期の。まあそうね、ヴィッセル神戸しか知らんね。なんかまあ身体能力だけで言ったら日本代表になってもおかしくないレベルの選手やけど、なんやろな、なんかムラ気があるっていうか、あと喧嘩っぱいやよね。意外と試合でよくなんかトラブルになってるよね。また森保の構想には入らんな、こういうタイプは。なんかね、もったいないって感じだよね。もう少しなんかうまくやってれば、なんかこうね、ブレイクできたかもわからへんし、日本代表とかっていうレベルもあったかもしれんけども、そんな感じじゃないよね。まあ、ヴィッセル神戸もね、そうね、優勝すると思うんですけど、なんやろな、日本人のレベルがちょっと低いよね。もうちょっとこれ、選手取らないと、まあ、大迫とか、ね、酒井豪徳とか山口とかみんなベテランやからね、あの辺多分一気に抜けると思うんですよ。まあ、ちょっとね、この優勝の後の反動が怖いよね。